皆さんこんばんは。今日は向山駅ミュージアムに保存されている書籍の中からこちら絵解き保線工学古川巌著、この書籍を紹介いたします。まずはじめに、まず絵解きとありましたけども、この字見てください。見えますでしょうか。これで絵なんですね。この時点でお気づきの方もいらっしゃると思いますけども、実はこの本、相当古い本でして、ちょっとこちら、もう外れちゃったんですけども、文字が小さいからちょっとわかるでしょうか。ここに書いてあるのが、昭和19年8月15日初版印刷。一番下の方は昭和22年2月20日。改訂第3版発行ということで、初版が出たのはもう戦前、昭和19年の本です。当時の定価は、金35円なりと書いてあります。昭和19年に初版が出ました、この絵解き保線工学、今日はこれを一つ紹介いたしたいと思います。まずこの本が、なぜ私たちの向山駅ミュージアムに舞い込んできたか、これをまずエピソードを紹介したいと思います。こちらに書いてあるんですが、ハンコが、名前のハンコが書いています。大久保武さんという方、がいらっしゃるんですけども、今はもう他界されてます。現在向山にお住まいの佐藤典子さんという60歳ぐらいの方がいらっしゃるんですが、そのお父様がもともと国鉄に勤めていたことから、自宅にあったので、ぜひこの本を向山駅ミュージアムに置いてほしいということで、ありがたくいただきました品物です。少し開いて主なところだけ読んでみましょう。序編、見えますでしょうか。こちらに機関車の種類が、書いてあります。小さくて見えないかな。これ明治5年の創業当時は23トンだったよということが書いてます。その現在の代表的な車両、まあ、現在というのはその戦前の頃だと思うんですが、123トン、ここまで大型化したということも書いてあります。少しこの手を読んでみましょう。いかに重い機関車にでもより安全な線路を備えよう。大量のものを迅速に、しかも正確に輸送することが鉄道の本質的使命である。その昔、岡蒸気と呼ばれ、蒸気車と記された時代と、時速、なんていうんですかね、この米辺に線と書いて、マイルとか、そういう感じなんでしょうか。時速200マイル、ちょっとここわからないですけども、飛ばします。こういった速いスピードを考慮されている今日の調整と対象として考えるならば、月とともに人ともに鉄道従業員の使命がより重く、より大きくなりつつあることに思い至るであろう。素晴らしく牽引力の強大な機関車が設計され、高速度の列車が設計されたとしても、これを持ち耐える線路の守りが完全でなかったならば、鉄道輸送の使命は実現されない。ここに保線従業員の苦心があり、努力がある。戦後の鉄道線路は、気丈というんですかね、丈も枕にも疲労し、道に床と書いて道床、道床というんですか、道床砂利も不足しているが、これらの息と努力に大きな期待がかけられていることになる。絶えず加えられている列車の衝撃や雨や雪の災害から線路を守り抜いていくところに、保線従業員の苦労と喜びがある、喜びがあるとまで言い切っております。ものすごい当時の鉄道保線担当をする、作業員というのは、これだけの使命感に駆られて仕事をやっていたということがわかります。見えますでしょうか。
これは、線路のレールにすり減ったところに肉盛りとありますが、要は溶接してすり減った部分を足すという、そういった手作業、超アナログ的なそういった作業のことが書いてあります。その他、これも見えますでしょうか。作業員がここにいまして、こう、まあ、線路、レールをこう取り付けたりしている様子がわかります。枕木編、敷設されている枕木は何年ぐらい持つか。枕木は同じ木の種類であっても伐採期や樹齢により、また敷設、ちょっとわからない字なんですけども、まあ、そういった条件によって耐久制限を大きく相違する。簡単に枕木の耐久年限は言い表せないのであるが、統計から単純に平均値を拾うならば、上の図のごとく素材も防腐剤も7年強の耐用年限に過ぎない。枕木を交換するに至らしめた原因は、腐食、滑裂、犬くぎ打感不能、そういった統計を取ると枕木が自然と腐り出してきたものが交換の 70% を占めている。要は枕木の交換というのは、木が腐ってきてそれで変えていくことが7割を占めているということを言いたいんでしょう。まあ実はこの本、やはり戦前のものですから、もう言葉遣い、あと漢字、もう私たちの今使っているような、そういった生優しい感じじゃありません。非常にこう難しいというか、まあ、当時はそれが当たり前だったんでしょうけども、今の私どもの漢字読解力だとさすがにちょっと辛いものがあります。こちら、書いてますけども、防腐枕木による皮膚のかぶれはこのように処置する。作業後、手や顔を石鹸水で洗う。予防策としてワセリンやグリセリンを塗布する。体にワセリンやグリセリンという、まあ、薬剤というか油ですね、そういったものを塗れということが書いています。こちらちょっと小さいんですけども、眼球の充血は、なんていうの、これ硝酸水で冷やす、硝酸なんでしょうか、なんかそういったこう対処法というか、そういったのが書いてますね。ここに書いているのは、まあ、レールがこう曲がったり、こう、たわんだりしたときに、こういうふうに作業せよということが書いてあります。作業中の合図です。こういった、当時の作業員の皆さんが、まあ、教科書、バイブルとするようなものというのが載ってあります。昭和19年という大変古い時代、もう昭和19年というと1944年ですから、もうすでに60年、70年も前の本、それがこうやってしっかりとした形で現存して向山駅ミュージアムにあるということが、これだけでも奇跡だと思います。ぜひ向山駅ミュージアムに来館された際は、この絵解き補選工学、ぜひ手に持って、読んでいただければと思います。今日は絵解き補選工学、この書物を少しだけ紹介しました。今日のレポートは以上です。どうもありがとうございました。